調べたね。はい、なかなかあれだ、チームメイトの信頼とか勝ちえなかったらこう試合でね、うまいこといかないから。関谷オーストラリアに渡ったきっかけもね。いやめっちゃいい話だな。今回オーストラリアから関谷タスク選手です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。早速なんですけど自己紹介本当簡単にお願いします。はい、関谷タスクと言います。今オーストラリアのメルボルンにいて、アボンデール FC っていうチームでサッカーをしてます。オーストラリアは5年目ですね。はい、そんな感じです。お願いします。お願いします。日本にいる方からしたらなかなか馴染みがないと思うので、まあ、ちょっとコーチから簡単に関谷選手について紹介させていただきます。関谷タスク選手、湘南ベルマーレユースから青山学院大学に進学、その後シドニーを渡り NPL1 アーピアに所属しシーズン MVP を獲得。日本の天皇杯にあたる FFA カップでは当時豪州チャンピオンの本田圭佑選手が所属していたメルブルンビクトリーから2得点し撃破しました。日本でもヤフーニュースで取り上げられるなど話題になりました。現在はメルボルンの方に移籍し NPL1 アボンデール FC に所属しております。そんな関谷選手から今回は学ばせていただきたいと思います。よろしくお願いします。よろしくお願いします。調べたね。はい、なかなか。ありがとうございます。全然取材でも何でもないんで、いつも通りな感じで大丈夫です。まあちょっと本題に入る前に、まあ余談で、まあ、コーチもオーストラリアに行ってすぐ、まあ、タスク君がね、所属してた、まあ、アーピアに入りたくてトライアル受けました。まあトライアル中にシュート外すたびに、まあ監督とかから、まあ、関谷なら決めてたよとか、関谷なら点取ってたよとか、本当関谷って言われ続けました。まあ関谷じゃないしとか思ってたんですけど、まあそれほどね、タスク君が、まあ、タスク君の存在がすごかったんやなっていうのが本当にオーストラリアって一番どの選手よりもまあ感じたんで、まあそれぐらいすごい選手っていうのが分かってもらえたらなと思います。でまあそんな感じで本題なんですけど、まあ1個目が海外で成功した秘訣ってことで、まあタスク君自体まだまだね、もっと上いけるとか、まあ、満足してないと思うんですけど、まあ周りも俺が知ってるオーストラリアの選手の中では正直一番成功してるなというか、まあ、一番理想の駆け上がり方してるなっていうのを感じてて、まあ、何が成功につながったかなとか、成功につながったと思いますかってことで、なんか、うん、まあ、こういうこと意識してますとかっていうのがあれば知りたいなと。うん、難しいな。でも海外、なんか海外だからとかじゃなくて、はい、まあ、日本の時からずっと意識してるんだけど、結局こう自分がどれだけいいプレーをしても監督に評価されなかったら試合に出れないし、うん、チームメイトの信頼とか勝ちえなかったらこう試合でね、うまいこといかないから、うん、まあ自分はまあ頑張ることは大前提で、努力することは大前提で、そこにこう覚悟とか気持ちを持っていくのはもう絶対で、そんな中でこうじゃあどうしたら試合に出れるのかとか、監督はどこを評価しているのかとか、もうそういうのをバリバリ意識してて、もう日本の時から。うん。言っても、これ、ずっとセットが小さかったし、足も遅かったし、すごい周りもみんなサッカーうまかったから、うん、こうね、そんな中でこう試合に出ていくために、自然に身についた技というか、そうやってやってきて、うん、結構、だから監督からしたら使いやすい選手になってると思う、めちゃめちゃ。うん。うん、まあ、でもオーストラリアに来てからはもうよりその言葉、最初は言葉も通じないし、例えば試合中の会話とかってすごい早いから、考えてたらもう次の何をか考えてたらもう次の場面に行っちゃってるから、オーストラリアよりそれを意識してこう味方とか監督とかが俺に何を求めてるのかをむちゃくちゃ感じる、空気を読む
ことに徹してた、決定してたかなっていう感じで。なるほど、うん、それってでも空気を読む力はね、うん、まあその渡ってすぐとかってまあでもタスク君とかは英語もともとそれなりに勉強してからオーストラリアに入ったんですかね。結構勉強したね、日本で結構勉強したけど、でも全然だったね。まあでもそういうのもあれですか、まあ、やっぱもともとの自分の考えの中にチームに合わせるというか、まあ、監督がいいなって思う選手になろうとしてのことやったんですかね。まあその大体の選手、まあ英語それなりに、まあ、やる選手もいるんかなと思うんですけど、大体こう渡ってからやるような選手が多い中で、まあ、事前に準備してたっていうのは、うんうん、なんかそういうのもあるんかなとか思う。うん、まあオーストラリアに渡ったきっかけもね、英語っていうのは結構大きかったから、自分の中で、うん、でまあ日本でやれるだけのことをやっていこうっていう感じで、まあ、絶対契約もしたかったし、うんうん、その辺の気持ちは強かったかなっていう。チームに合わせる、空気を読む、そういうのはもうじゃあ監督とかにガンガン聞くとかそういうことですかっていうよりは、もう自分でその空気感感じてとか。あんまり、うん、監督には聞かずに、監督がこう誰のどんなプレーで怒ってるのかとかをめっちゃ見て、あそのプレーしたら怒られるんだとか、こうなんか俺がミスした時とか、例えばいいプレーをした時とかにちょっと監督の顔色を伺って、あれ意外と褒めてないなって思ったり、ああこういうプレー好きなんだなみたいな、そういうのを見方とか全部周りの反応を見ながら、うん、たまたま結構その俺のプレースタイルとまたオーストラリアの多分そのあれが結構マッチして、今にいい感じで。どうとか、なるほどね、うん、まあ、結構俺なんかやったらもうほんま真逆じゃないですけど、本来多分そうでないといけないのに自分出しちゃうというか、いや自分こういうプレイヤーとか、うんうん、自分の特徴がこうやか周りが合わせろよぐらいな感覚でやっぱいちゃってて、まあ、なんかいや本来はそっちの方がいいと思うよ。でもでも、なんかそういう気持ちとかってないんすか、なかったのか、うん、なんかでもここまでサッカー続けてるような人たちって、うん、割と、まあ、まあ戦い方知ってるのはあるんですけど、自分持ってるというかそういう選手が多いかなと思う中で、うん、もちろんタスク君が譲れない部分とかも多分あると思うし、でもそういうのを押し殺してでも、うんうん、それに徹したっていうのがすごいなと思って、うんうん、いやこうね、昔からもう周りが上手い選手がいっぱいいたから、そんなもう俺はこういうプレーだから黙れよみたいな感じになれないよね、自然と。もうあなたたちのために頑張りますみたいな。でもなんかそれはもう昔からそうで、まあサッカー11人いるから今突出してる子もいれば、うん、そうでない子もいて、でもそうでない子でも、うん、まあそういう生き方もあるんだよっていう意味では、うん、すごいなんか今の小学生とは言わないですけど中高の子たちでも結構なるかなっていうのは、うん、思うっすね、うん、じゃあちょっとお題変えて、ね、はい、その英語っていう話出てきたんですけど、まあ、なんか、うん、どんな感じで勉強したんかなっていう、これ結構なかなと。それは日本にいた時とか、こっち来てからとか。そうですね、まあじゃあ日本にいた時はこういうことしましたっていう事前準備の段階でから聞きたいかなと、うん、日本にいた時はまあ、それでもなんかこう、なんていうのか、ネットで調べるとやっぱりしゃべりたいならみたいな、あの単語帳やっても意味ないよみたいな結構書いてあったりとか、うん、文法座学しても意味ないよみたいな感じの記事を結構見てて、当時からあんまりそういうのはやってなくて、映画を見たりとか、字幕英語にしてとか字幕なしでとか、あとなんか結構日本にも海外のコミュニティがあるから、なんかオーストラリアで日本人コミュニティがあるみたいに
だ日本のその海外のコミュニティに飛び込んでみたりとか。聞くことと喋る、あとラジオとかも聞いてたな。子供向けのラジオとか。なるほど。そう。でも、そうだ、聞くことと喋ることに結構フォーカスをして、日本でやってたんだけど、でもそれもオーストラリア来て全然役に立たず、みんな早いじゃんね、喋るのめっちゃ。ですね。全然わかんない。なまりもあるし、ね。日本にある英語ってアメリカ系だから。うん。もう最初それで全然わかんなくて、それでしかもサッカー英語じゃない、結局なんていうのかな、うん、映画見たところで映画のフレーズなんかミーティング中に出てこないから、いや確かに、うん、だから、ま、そう、そこで結構最初もつまずいて、でなんだろうな、こっち来てからは、うん、もう監督とかチームメイトとかとはもうとにかく話すようにというか、もうとにかく近くにいて、自分が喋れなくてもこう何言ってんのかなってこう集中して聞いたりとかして、なんか結構日本人選手だとさ、もう喋れなかったりしたら結構なんていうのかな、孤立しちゃうじゃない、ロッカールームで。間違いないです。まあそういう時でもそう何言ってんのかなって結構聞いたりとか、あと録音とかしてたね、ロッカールームの中でミーティングとか。でそれを iPhone で変えて聞いて、でも全然何言ってるか分かんないみたいな、それの繰り返しで。そうね、でも本当に全然座学はあんまりしてなくて、とにかくその触れるっていう、英語に、うん、英語に。そう、でも聞くことばっかりに徹底しちゃったから、今も全然なんかこう発音とかはダメであんま喋れないんだけど、難しいよね英語は。だからもう勉強の英語とは全然違うってことですよね。そう、だからまあ海外を考えてるんだったらサッカーで、普通なんかじゃあ英語勉強しようって言って机に向かうんじゃなくて、なんか普通に海外のサッカーをもう英語の実況とかで見てたらサッカー英語が自然と身につくと思うし、なんか多分 YouTube とかでもそのサッカー選手のインタビューとか出てると思うから、サッカーなんか調べたら、検索したら、なんかそういうのでこうサッカー英語にできるだけ触れたらこう海外ですんなり入っていけるのかなってはぁ思ってる最近は。勉強になります。いや、ありがとうございます。いや、これが勉強になるわ。なるほどね。そう、最近気づいたんだけど、いや、そう、インタビュー、サッカー選手のインタビューとか、そういうのだけ、で最初なんかさ、こう、すんなりこうチームメイトとサッカー英語でちょっとでも入っていけたら、あ、こいつちょっと英語できんだなってなったら、ね、じゃあ飯行こうよとかなったりとか、これちょっと広がり方が違うと思うから。なるほどね。うん。ありがとうございます。いやいや。めちゃくちゃいい話や。持ち上げてどんどん。いやいやいや、めちゃくちゃいい話だな。今後の夢だったりとか目標とか、まあ、これはサッカー選手としてでもいいですし、まあ、なんかその先のキャリア、うん、そういうことしたいとか、まあ、もしあれば聞きたいなと。夢か。まあそうね、オーストラリアもすごい大好きだから、はい、やっぱこうオーストラリアの良さをもっと日本に伝えていきたいし、うん、こうやっぱ日本人サッカーするにはいい環境だと思うし、逆にオーストラリア人も日本が好きな人が結構いるから、うん、そうオーストラリア人に日本の良さも伝えていきたいし、なんかこうその間でいろいろできたらなとは考えてるけど、でもどうなるかなって感じで、うん、まあね、自分もたった1年だけオーストラリアいただけやけど、すごいええとこやなって思ったし。うん、めちゃくちゃいい国だよね。旅行でも何でも、毎年行ったら行ってやろうって思うぐらい、うん、いいなって感じたんで、それはぜひ伝えてほしいなと、うん。伝えていきましょう、一緒に。はい。お願いします。ね、最後、ちょっと子供たちに、今、オーストラリアだいぶ緩和されてますけど、まあ、まだか、まだまだか。でも日本はまだ全然自粛期間で、子供たち
と全くサッカー多分してないんで、まあ、外でちょっとボール蹴るぐらいで、うん、チームの活動もないし、うん、そんな中で、うん、自宅で頑張ったり一人自主練したりっていう中、まあ、モチベーション維持するのもまあ大変やと思うんで、うんうん、子供たちに向けてこの YouTube だったりとかを配信してるんで、うん、なんかまあ子供たちにメッセージいただけたらなと思います。いやーそうな、まあ大変な状況だからね、はい、うん、まあでもこう日本人こうこっち、これは結構こっちならではというこっちに来て思ったんだけど、こう日本人ってすごい真面目だから、それとてもいいこと でこういう時になったらこうなんか何かやることを見つけようみたいな、みんな何かできることみたいな、それはもちろん大事で絶対にそうでなきゃいけないんだけど、こうなんかちょっとそれが苦しく感じる時もあるのかなと思って、何かしなきゃ何かしなきゃ時間を無駄にしちゃいけないみたいな。でこっちの人ってもうなんか、うわ、最高昼からビール飲めるみたいな。どこも食っていいからみたいな。うん、だからそういう気の時間が必要だなっていう、そのメリハリだと思うから。日本であんまりいなかった自粛中だ、家から仕事できるビール飲めるみたいな人いないから、うん、少なくとも SNS では見かけないから、そういう人。確かに。でもうこっちの SNS はもうなんかみんな昼から家でみんなビール飲んでたりするから、うん、まあそれはでも大人の話だけど、まあでも子供も一緒で、なんかあこれしなきゃあれしなきゃみんなもこれしてるから時間無駄にしちゃいけないみたいな感じで頑張りすぎるとやっぱり気持ちが追い込まれちゃうと思うから、ね、なるほど、気楽にというかそんな感じで気楽に頑張っていきましょうっていう、うん、確かに。それはもう自分のことですわ。うん、いや、本当に、ありがとうございました。めちゃくちゃ貴重な話で。ありがとうございました。大丈夫これ。全然大丈夫です。この動画を本当に参考にしてもらったらなと。本当にいろんな人に言ってほしい話の話題という話題がたくさんあったんで。うん。ちょっといろんな人に広めれたらなと。思います、ありがとうございます。ありがとうございました。ありがとうございました。